姉ちゃん、これ何の音？風が生暖かいんでしょうか。ラン、プリメロか。ビビった、マジビビった。クリア。俺を食ったって美味しくないぞ。そうよ、ランだけは絶対美味しくないわ。きっと吐きそうになるのです。ちょ、なんかひどくない？力を貸すわ。癒しの光。
とかなった。今のうちに抜けてしまうのです。あ、そうだ。今のうちに早く、こっち。あの二人が起点となり、アプリカントが次々と目覚めている。青の予言の通りということか。しかし、セイバーが何人生まれようと世界の断りは何も変わらぬ。断りを変えることができるのは、まことなる王の力のみ。赤き予言の成就、セクトシオ、異論はないな。ええ。無事でよかった。あそこら辺は見ての通り、やたら大きなドラゴンが住んでるの。だからここらの人は寄りつかないんだけど、いつもより騒がしくて人の声も聞こえたから。ほんと助かったよ。でもさっきのパンチすごかったな。あれ多分マグレかな。え、さっきのやつって師匠の技なんだけど、今まで一度もできたことなかったから。私はここから北にあるニブルヘイムに住んでるの。よかったら後で寄ってね。あの子もセイバーだったんだね。なるほど、それであのパンチか。師匠という方もすごそうなのです。さっき北に町があるって言ってたっけ。そうね。あれ、すぐそこにも町が見えるね。ゾワワ、なんかゾワッとしたのです。理由はわからないけど気持ち悪い街なのです。お、意外と綺麗な街だけど、なんだ、なんか変じゃね。何が変なのかわかんねえけど。ここでは私たちあんまし喋らない方がいいかも。なんで。それは、あ、なんとなく。あ、わかった、頼んだぞ。了解なのです。
ニブルヘイムのやつら、なんで連邦に加盟しないんだろうな。加盟して善人面してりゃ市民ランクだって上がるし、生活も楽になるんだぜ。俺、この町には来たばっかりなんだ。綺麗な町だけど、なんか落ち着かないな。最近旦那の様子が変なのよ。ずっと上の空で何言ってもちゃんと返事してくれないのよね。あと少しで俺も立派なバハムート兵になれる。あと少しで。なあなあ、幻の砂漠にすげえ素早く動くミラージュがいるの知ってるか？今度そいつと徒競走で勝負したいと思ってんだけど、相手はミラージュだろ。もし攻撃されたら怖えから、とりあえずそのミラージュがどんぐらい強いか見てきてくれよ。相手はサボテンだってミラージュだ。何匹か倒したら強さもわかると思うから頼むぜ。連邦に加盟していない町なんて住みにくくないのかしら。あら、あなたもクリエイターになるの？真の幸福は赤の予言とともにあるのです。ここは神聖な場所ですから、許可がないと入ることはできません。隣の町の子と仲良しになりたいのに、あの町の子は連邦に入ってないからダメってお母さんが言うの。母ちゃんが連邦じゃない国の人とは仲良くするなって言ってたぜ。俺の父ちゃんクリエイターなんだぜ。すごいだろう。違う？ノンノン、腰を落ち着けただけよ。のチョコラッテのショップへようこそ。
困った時でも困ってない時でもチョコラッテのショップへようこそ。私、お昼寝していい？どうする？どのセイバーを解放する？どうする？